皆さんこんにちは、ケシと申します。今日もですね、アニレボやっていきましょう。はい、今日はですね、記念すべきアニレボ400回目の動画です。いつも皆さん見ていただきありがとうございます。リクエストもありがとうございます。そして嬉しいことにチャンネル登録者数8万人も超えました。このチャンネルで出している動画も1000本超えました。それを記念してね、今日の18時からこのね、最強トーナメントやっていきたいと思いますので、ぜひ皆さんこの後見てくださいね。ということで、いやー、おめでとう、アキシ。コメント欄でもみんなそうやって言ってくれてるぞ。よく頑張ったな。あまり調子に乗るなよ、アキシ。お前のチャンネルは作ってなんぼだ。これからもいろんなユニットを作り続けるんだぞ。おー、ありがとう、バンバンにレッド。そうだよね、やっぱりね、作ってる動画がね、一番ね、皆さんに見てもらえますし、僕自身も楽しいのでね、これからもバンバン作っていきたいと思います。そして今日はね、400回記念の動画ということでね、はい、いつもね、100回ごとにこのように、いつもの動画とはね、一風違ったものをね、作ったりしてきました。なるほど、100回ごとにいろいろとチャレンジしてるっていうことだな。その心がけはいいと思うぞ。今回400回目は一体何を作るんだ？それはだな、ずーっとね、今までコメント欄でね、リクエストをいただいていたこのユニットの、はい、リニューアルだということでね、はい、バーサークティラノですね。はい、こちら結構前に作られたユニットなんだよね。はい、サムネはこちら、結構前だよね。でね、最近新パーツが出たんで、はい、このバーサークティラノのバリエーション機を作ったんだけど、いや、パラメータステータスね、見てみるとね、やっぱり今の戦いにちょっとついてこれてないのでね、うん、今の戦いにもうめちゃめちゃついてこれるし、超強いバーサークティラノ新しいやつをね、作ろうと思ってるんだわ。ほら、バンバンの方が HP 全然高いからね。ちょっと戦ってみレッドにバンバン。ほら、もう HP はね、めちゃめちゃね、バンバンとレッドの方が高いんだけれども、やっぱり近代兵器の前ではこうやって吹き飛ばされちゃうからな。うん、うわー、完全にね、戦いについてこれないわけではないんだけどすげえ。いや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 、レッドとバンバンあっという間にこうやって吹き飛ばされちゃうからな。すっ、転んでんじゃねえか。さあ、バーサークティラノを強化していこうぜ。どういう風に改造しようかなってね、思ったんですけれどもね、皆さん、あの、いろいろね、考えていただいて、コメントでもね、こうしたらいいんじゃないって教えていただきありがとうございます。さあ、最近ね、このジェノザウラー作ったんですよね。ジェノザウラー、すごい T-REX 型なんだけど、スマートでね、なんかめっちゃ好きなんですよね。なので、もうちょっとね、バーサークティラノ今のね、感じでもマッシブでかっこいいんだけれども、もうちょっとね、洗練されたね、こういうスマートな T-REX もいいなと思ってね、はい、なんとなくこの2体の間みたいな感じで作っていこうと思います。さあ、早速作っていきたいんだけど、アキシのラボはね、ちょっと狭いからな。今日はここで作るぞ。なんなんだここは、初めて来るぞ。たくさんのロボットや人がいるな。見たところアキシ国の軍事基地のように見えるが、ここは一体何なんだ？おお、さすがバンバンだ。君の言う通りだ。ここはアキシ国のメインハンガーなんだよ。新しいロボットの開発をしたり、ここで新たな技術が開発されているんだ。いや、バーサークティラノ大きいからな、今日はここのハンガーを借りてね、ちょっと開発していきたいんだよね。おい、アキシ、確かにハンガーを開けたが大丈夫なのか？サイボーグダイナソーズの新しいユニットだろ？我々人類に牙を剥いてこないのか？ああ、軍曹、悪いね、ハンガー開けてもらって。確かに人類に敵対してたけどさ、サイボーグダイナソーズは。リクエストに答えなきゃいけないからさ、ちょっと作らせてくれ。バーサークティラノはただでさえ不安定な機体だ。暴走しないように作ってくれよ。ああ、そのつもりだよ。そのために今日は助手を2人連れてきてるからな。きっとかっこよくて強くて、みんなが満足できる機体を作れるはずだ。よし、わかった。では自由にハンガーを使ってくれ。おお、ありがとう、軍曹。よーし、早速作るか。まずはだ、このボスの、はい、これ脚部ね、ベースをですね、大きくして、はい、これをベースに作っていきましょうね。いやー、かっこいいのができるぞ。よし、バンバンとレッド頑張るぞ。いやー、だいぶできてきたな。すげえぞ、結構かっこいいんじゃねえかこれ。よし、バンバン、メインシフターをオンラインにしてくれ。わかった。ああ、もうちょっとだな。私の思いつく限りの全ての新機能はこの新型バーサークティラノに搭載したぞ。アキシ、脚部
のパルスリフレインは一体どうするんだ。ああそこはラスタライズしといてくれ。じゃないと自重に耐えられないと思うからさ。ふむ、わかった。よし、みんなのおかげでこれで9割型完成だ。あとは背中の武装をつけるだけと、ちょっと動作テストする必要があるな。コンピューター、メインパワーをオンにしてくれ。了解いたしました。メインパワーをオン。これで起動するはずです。お、よっしゃ、うまく起動したけれども、なんか目赤くね。目がどうしたって。これはまずいのでは。まずい、みんなバーサークティラノから離れろ。ドワー、暴走し始めたぞ。くそ、止めてくれ人類の皆さん。うわうわうわ、基地を破壊してる。バーサークティラノ新型が、うわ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 、なんか以前もこんなような光景を見たような気がするんだが、気のせいか。あーでもなんとかハンガーがね、はいバーサークティラノのあれだね、ちょっとゲージみたいになっててね。あー出ちゃった出ちゃった、まずいってこれは。いやいやいや、かなり強いからな、 HP もかなり高いからな。うわー、バンバン逃げろって、お前立ち向かうなって、人類の皆さんもどんどんやられてるぞ。これはまずい、これはまずすぎるぞ。コンピューター、バーサークティラノ、新型のバーサークティラノのメインスイッチをオフにしてくれ。ダメです、システムコードが拒否されました。止められません。ここでこれ以上暴れられたらまずいな。ハンガーの外におびき寄し、新型バーサークティラノを殲滅する。いや、なんとかハンガーから出すことに成功したけど、なんでだ、なんでメインスイッチオフにできないんだ。アキシ、落ち着け。あの新型バーサークティラノを沈黙させることが先決だろう。残っている戦力でなんとかあいつを止めるしかない。アキシさん、妙なことが起こっています。おお、どうした。コンピューター、新型バーサークティラノの目の色を見てください。すでに正常に機能しております。これはどういうことだ。まさかあいつ自らの意思で人類に敵対してるってことか。そういうことかもしれません。とんだ失敗作を作ってくれたもんだな、アキシ。この戦いが終わったら落とし前をつけてもらうぞ。いや、新型バーサークティラノかなり強いからな、この戦力を持っても止められるかどうかっていう感じなんだけど、正直。さあ、新型エクステイカー2体もいるし、あー、フロックボットもダメだ、全然吹っ飛ばされている。バーサークティラノバーサークしてんな、相変わらず。いやー、これでいてメイン武装まだつけてないからな。まあ正常に動かなかった分つけなくてよかったんだけどね。いやいやいや、うわー、クソ、やられた。マジか。新型バーサークティラノ北に向かって移動開始。一体あいつどこに行くっていうんだ。確かにこっちの方に消えたんだ。みんな、くまなく捜索してくれ。まさか新型バーサークティラノが暴走するとはな。まさしくバーサーカーだ。でも俺たちならきっと止められるはずだ、その新型なんちゃらってやつもな。オルタナティブレックス、この周辺もスキャンしてくれ。すでにスキャンを実行中です。北東に20キロ先、未確認機体を発見、急速接近してきます。この反応はバーサークティラノ。いや、それにしても最大出力がおかしいことになってるぞ。これ故障しねえか。故障ではないはずだ、私がスキャンした数値とも一致している。どうやらおいでなさったようだぜ。あれが新型バーサークティラノか。いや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 、なんだよ、バーサークティラノ完成してんじゃねえか。ちょっと待ってくれ。はい、ドリルがね4つに増えてるね。いや、やば。ちょっと待ってくれ、これ相当強いんじゃないか。私たちの構想ではキャノンをつけようとしていたからな。一体誰があの新型バーサークティラノをいじったんだ。なるほど、分かったぜレッド。どうやら新型バーサークティラノは本当にサイボーグダイナソーズの元に行っちゃったみてえだな。てかレイドボスのサイボーグギガノトサウルスも一緒にいるんだけれども、なんでだ。やべえな、サイボーグ恐竜たちが徒党を組んでやがる。これは一筋縄じゃいかなそうだぞ。落ち着け、アキシ、私たちも最大の戦力この4体で臨もうとしているんだ。早々に負けるはずがない。おいレッド、それはフラグ発言だぞ。何にせよ戦闘は避けられないみてえだな。上等だぜ、俺が切り刻んでやる。待てって、サイボーグチェーンソーティレックス、さあバトルが始まってしまった。サイボーグダイナソーズバーサス、はい、こちらアキシたちが作ったですね、いやー、新型のユニットたちということで激しいバトルが始まっている。激しすぎるバトルだ。さあ最後に立っているのは一体誰なのか。おお、わちゃわちゃしてんな今回も。いやいや、わちゃわちゃしすぎてるんだよな。一体どうなっているのかが全くわからない状態でございます。さあ、さすがにね、強いキャラしかいないんで、わーっと、アキシがやられた。エヴァンゲリオン初号機がまずやられてしまった。バーサークティラノ新型マジ強いな。
うわー、4本のねライトセーバーみたいなドリルをね振りかざす姿、まさにグリーバスということで、おー、でも落としたぞ、よし、落としたでもギガノトサウルスとトリケラがまだいる。いやー、こいつらも強いからな。オルタナティブレックス頑張れ。オルタナティブレックスも落とされたー。いやー、やばいぞ、サイボーグダイナソーズやばすぎる。お、ギガノト、お前も落ちるんかおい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 、いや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 、やばすぎるって。くそ、落ちた先で新型バーサークティラノと二人きりになってしまった。アギさん、新型バーサークティラノが何やら信号を送ってきております。ん、信号なんだ。コンピューターバーサークティラノウルティマというコードを送ってきています。バーサークティラノウルティマ、それがお前の新たなる名前か。確かにバーサークティラノよりかなりウルティメイトになってやがる。なんとか勝ちたいけどな。こういう時はもうランダムモンスターボールで強いやつ出てくるのを祈るしかない。説明しよう。今までアキシが作ったユニットをランダムでボールから召喚することができる便利グッズだ。入れよう、マイステリー。ここは一体どこだ。我を呼ぶのは一体誰だ。でガシャドクロ出てきちゃったよ。いや、これはチャンスかもしれない。冥王ガシャドクロならバーサークティラノの新型、いや名前間違えた、バーサークティラノウルティマを止められるかもしれない。お前はバーサークティラノか何やら雰囲気は変わっているがな、ここで会ったら100年目、お前を今日こそ切り潰してやるわ。さあ、バーサークティラノウルティマバーサスですね。はい、冥王ガシャドクロの戦いが始まった。冥王ガシャドクロ散った。4本のマグレーサードリルでやられてしまった。ちょっとこれ強すぎやありませんか。やばいやばい、さらに暴走を続けてる。やばいぞ、無差別に近くにいるユニットを攻撃しまくってるぞ、バーサークティラノウルティマ。うわ、やば、超強じゃんこいつ。さあ、近くにいた。うわー、やべやべ、ジャガノーツが攻撃されてるよ。3体でも全然勝てねえじゃねえか。レイドボスを超えたレイドボスみたいになっちゃってる。やばよし、アームドトレインが現着したぞ。これでやつを止められるはずだ。バーサークティラのウルティマを止めてくれ。いけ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 、ラストリゾート。さあ、どうだどうだ、この火力勝負は一体。おお、めっちゃいい勝負じゃねえか。いや、なんなら止められそうだぞ。よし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 、さすがにこのバトルトレイン、はい、アームのトレインには勝てないか、バーサキュラのウルティマ。うわうわ、爆炎がすごい、爆炎がすごい。さあ、とんでもない数のミサイルと、はい、四方によってバーサークティラのウルティマの HP がどんどん削られていく。なんとか止められたいやー、アームのトレインラストリゾート強っ。なんとか新型バーサークティラの止められたな。いやー、なんとかアームドトレインのおかげで止められたけど、とんでもないものを俺ら作っちゃったみてえだな。サイボーグ恐竜たちが何やら不穏な動きを見せていたな。これから先が不安だ。我々も戦力を増強しないとな。一体次から次へと何が何やらだ。さあ、今日はね、400回記念ということでですね、新型のバーサークティラのウルティマを作ってみました。リクエストがね、めちゃめちゃ多かったんでね、はい、やっと作ることができました。皆さん、これからもアニレボ動画楽しみにしていてくださいね。ということで、今日の動画面白いと感じてくださったら高評価、チャンネル登録をよろしくお願いいたします強すぎ。さあ、今日もじゃんけん T レックス見ていきましょう。いきますよ、最初はレックス、じゃんけん、何が出てくるんだ。出てくる前に相当攻撃してるぞ。さあ、出てきたのはグーだ。レッドロックが、はい、あっという間に焼かれていくというわけでですね、皆さん今日も動画最後まで見てくれてありがとうございます。それではまたね。圧倒的破壊力すぎ、やばすぎ。